んにちは、インドカレー主婦です。先日行った100レシピ目を決める投票にご参加くださった皆様、本当にありがとうございました。そして今日は、記念すべき100レシピ目に選ばれた豆のカレーと揚げパンのレシピ、チョーレーバトゥーレの作り方をお届けします。揚げたてのバトゥーラにスパイシーなひよこ豆のカレー、チョレをたっぷりつけて食べるチョーレーバトゥーレ。北インドで屋台で手軽に楽しめる人気の料理として親しまれています。インド料理好きなら誰もが一度は作ってみたいチョーレーバトゥーレ。様々なレシピを試した結果、最後に加えるチャットマサラ、ドライマンゴーパウダー、ブラックソルト、この3つのスパイスの組み合わせが本場の屋台の味を最も簡単に忠実に再現できることを発見し、周りのインド好きの友人やインド人にも好評のレシピです。画面の前のあなたもぜひ、このレシピで本場の味をご家庭で楽しんでいただけたら嬉しいです。では早速、ひよこ豆を使ったチョレから作っていきましょう。まずはひよこ豆を前日の夜水につけておきます。水煮のひよこ豆を使われる場合は、この工程はスキップして動画をご視聴くださいね。乾燥ひよこ豆を水で戻して茹でる方法は、それほど難しくありません。ひよこ豆の水煮の缶詰と比べて、コストを抑えながらたっぷりとひよこ豆を楽しむことができるので、ひよこ豆好きさんには豆で購入するのがおすすめです。約4人分の分量で、乾燥ひよこ豆を 200g 用意します。よく水洗いしてから多めの水につけて一晩置きます。水に一晩つけることでしっとりふっくらしたひよこ豆を茹でることができますよ。そして作る当日、圧力鍋にひよこ豆を入れ、必ず水は多めで豆の高さの3倍ほどまで入れ、水から茹でます。最初は強火にかけ、シュッシュと圧力がかかったら弱火にし、そこから約12分茹でれば、ほっくり柔らかいひよこ豆の下茹では完成です。続いてマサラを作ります。最初に調理をスムーズにするためにパウダースパイスを水で溶いておきます。スパイスの焦げ防止にもなりますよ。分量はターメリックパウダー小さじ1/2、コリアンダーパウダー小さじ1、クミンパウダー小さじ1、チョレにはこのクミンを効かせると美味しくなります。続いてレッドチリパウダー小さじ1、ガラムマサラ小さじ1/2、塩小さじ3/4、そして少量の水を加えてよく溶いておきます。続いてフライパンにギー大さじ1と油大さじ1から2杯を加え温めます。一旦弱火にし、ベイリーフ2枚、ブラックカルダモン2つ、クミンシード小さじ1を加え、スパイスの香りがするまで約30秒から1分半、ホールスパイスを炒めます。次に玉ねぎ1/2個をみじん切りしたものを加え、玉ねぎの色が透き通ってくるまで強火で炒めます。玉ねぎの色が透き通ってきたら、ニンニク2つ、生姜4スライス分のみじん切りと、青唐辛子2本をスライスし加えます。3、4分しっかり炒めたら、ここで水溶きパウダースパイスを加えます。しっかり炒めて玉ねぎとパウダースパイスがルーのようにもったりするまで炒めますよ。途中、水分が足りない場合はいつもと同様に水をちょい足ししながら炒めます。全体が一体化してきたら、トマト缶大さじ2を加え、また炒めます。炒めている間に紅茶を入れます。チョーレーバトゥーレのチョレ作りの独特なところなのですが、色付けにこの紅茶を使うのです。普通の紅茶のティーパックで良いので、200cc ほどのお湯で入れておきます。ただし、ストレートの紅茶です。甘い紅茶ではありませんのでお気をつけくださいね。炒めたマサラにこの紅茶を加え全体をよく混ぜ、1、2分火にかけたら、茹でたひよこ豆の鍋にこのマサラを加えるのですが、ひよこ豆の茹で汁はそのまま使用して大丈夫なのですが、そのままですと大体のケースで水分が多すぎると思います。なので、ひよこ豆、ひたひた程度になるまで、茹で汁は捨ててくださいね。チョーレーバトゥーレは揚げパンのバトゥーラにつけて食べるので、スープが水っぽくなく、シャビシャビじゃない方が良いんです。マサラを加えたら、鍋の蓋は開けたまま中火から弱火で10分ほど煮込みます。そして最後に最初にお話しした
本場の味に近づける3種のスパイス、チャットマサラ小さじ2、ドライマンゴーパウダー小さじ1、ブラックソルト小さじ1/2の1から1を加えてよく混ぜます。味見をして味が薄いようでしたら、塩を足せば、朝礼バトゥーレのチョレはこれで完成です。できれば、一旦冷まして食べる直前に温め直すと、ひよこ豆により味が染みて美味しくなります。いよいよ次は揚げパン、バトゥーラーを作ります。バトゥーラー約10枚分の分量です。強力粉と薄力粉を1対1の割合でボウルに入れます。強力粉 130g、薄力粉 130g を入れたら、塩小さじ1/2、きび砂糖小さじ1、そしてベーキングパウダー小さじ1と1/4を加え、粉だけで一旦全体をよく混ぜます。次に油少々、一回しほど加え、プレーンヨーグルト大さじ5を加えます。今回は継ぎ足し継ぎ足しで作っているカスピ海ヨーグルトを加えています。ここでまず全体を混ぜ、一旦こねてみます。そして、水分が足りない分だけ水を加えます。今回はちょうど 100cc の水を加えてこねたら良い感じでした。バトゥーラーは、ナンやチャパティと同様に作るのが少し難しいと感じる方もいらっしゃるかもしれません。使用する小麦粉の種類や作る季節によって生地の水分量は調整が必要なので、最初はあまり細かい計量にとらわれず、大まかに作ってみることをお勧めします。意外に作ってみるとなんとかなりますよ。こね上がったら、ラップをして常温で20分から30分ほど寝かせます。30分ほど経ちました。ここまで来れば、あとは生地を伸ばして油で揚げるだけ。もう少しで美味しい朝礼バトゥーレが食べられますよ。キッチン台を除菌したら、打ち粉を引いて生地をもう一度よくこねます。実は、強力粉だけでも作れるのですが、伸ばす時の弾力が強くて伸ばしづらいため、薄力粉を混ぜています。もう少しクリスピーにしたい場合に、筋、セモリナ粉を混ぜることもあります。慣れてきたら、いろいろ足し算引き算して、ぜひ自分好みのバトゥーラー作りを楽しんでみてくださいね。よくこねられたら生地を10等分に分けます。だいたいピンポン玉くらいの大きさです。そうしたら打ち粉を引いて、麺棒で生地を伸ばします。生地の弾力が強い時は一度途中まで伸ばして、少し経ってからもう一度伸ばし始めるとストレスフリーで生地を伸ばせますよ。1、2ミリくらいの厚さに伸ばせたら、しっかり温めた油の中に優しく生地を入れます。生地がぷくぷくと膨らんできますので、表面にも油がかかるようにトングで生地を揺らしたり、表面に油をかけたりしながら、裏返し、両面、きつね色になるまで揚げます。そして、しっかり油を切ったら、バトゥーラーの完成です。久々に、最後の美味しい瞬間は映像でお楽しみください。ありがとうございました。